みんな飲んでください。日本酒。 OK。 この曲は僕がケンブリッジ住んでいた25歳の冬に書きました。やっとロックスターになれたのに、家では一人ぼっち、寂しくてガールフレンドがとっても欲しかった。そんな時突然女の子からファンレターが届きました。その手紙はとっても優しくて、僕は彼女のことが本当に好きになった。でも変に思われたくないから連絡をしませんでした。代わりに書いたのがこの曲です。